水入れてきます。なんか入ったぞ。これなんだ？ぷよぷよボールのなんか名残。ごめんなさい。オッケー。はブルーボールからレッツゴー。いいね。2つまとめていってみます。ホワイト&グリーン、レッツゴー。次はレッドボール、レッツゴー。ではイエロー最後、レッツ早かったね、今。ガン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 。なんか映画とかもいけるかな。こんなんしてみます。いくよいくよ。またやってみます。じゃあね、いきます。5個。せーの。コース作っていくよ。キラのビー玉入れといて。よーし。よし。日本の大工さんのやつ。OK。もう一個もやっていこう。OK。パタン。一個ずつ流してみます。レッツゴー、レッツゴー。次はせき止める。見て、新しいビー玉。綺麗でしょ、これ。メタリックだよ、これ。ほら。キラキラ。これやってきます。よし。ほいっと。OK。3、2、1、let's go。オレンジめっちゃ綺麗やね。いい色じゃない？結構。ピンクも、ショッキングピンクも綺麗だね。キラキラやわ。キラキラ。ほら、キラキラ。
OK。3、2、1、レッツゴー。はい。よし、違うコース作るよ。で、はばちゃんからのこれどうだろう。こんな感じでやってみます。かな。よいしょ。音。OK。では。緑でやります。倒れた。もう一回固めまして、3、2、1、レッツゴー。ゴー。片付けます。よし。スロープ台。よいしょ、2個つけた。OK。これ、いきます。こんな感じです。ビー玉を吹き止める。3、2、1、レッツ。なんかこれは最後にスタボール入れていくよ。まずはキラキラ入れた。いいわね。めめちゃん、キラキラとめめちゃんってかわいいよね。かわいいよね。おっとっとっと。でね、次はね、ボールたち。何のボールが好きですか？私はサッカーボールが好きだよ。サッカーボールかわいいよ。かわいいよ、サッカーボール。最後にめめちゃん入れとくよ。
3、2、1、レッツゴー。いくよ。レッツゴー。すごかったよ今。一気に来たねこれね。最後にスイカだぜ。ざっといくかもこれな。ざーっといくよ。なんか入ってるやん。なんか混ざってました。行ってみよう。レッツゴー。これをちょっと片付け、危ねえ。これちょっと片付けまして、よし。ついかなと思って。よし。オッケー。いいんじゃない？あらららら。こっちにします。おう。綺麗やな、虹みたいでいいよね。でこっちちょっとピッ、最後にポンと。おお、綺麗。行ってみよう。3、2、1、レッツ。よいしょ。よいしょ。スロープ、雨どいコース作っていこう。ここにね、行くように。いいかも、ここから入れます。すごいね。こういくよ。早い早い。早い早い。結構いったね。水なくてもいくのかな。やってみようかな。
よいしょ。いくかな。お水なくても、お水なくてもいくね。いいねいいね。いっぱいやってみようか。よいしょ。せーの、ふわーん。じゃあもう滑るかな。やってみよう。わー。よし。せーの。いったいった。こう恐竜もいったね。じゃあ。よいしょ。ちょっとせき止めてみよう。よいしょ。ちょっといこうかな。よし。いいかな。なんで。よーし。レッツゴー。最高だね。よし。めっちゃいっぱいや。よし。コース作ろう。よし。ここに。おっと。スイカちゃんでレッツゴー。もう一回いきます。ゴー。あらNG。カーボールちゃんでいきます。レッツゴー。